そう簡単な祈りだった。鼻から淡々と消える簡単。今からどん調が上がるから静かな会場を後にさよなら。かけていたことが一つ消えてまた増えて背中には白目さが残る。舌が痛い心根を吹き出さぬように込めて胸の中が檻のように濁る。受け止めたいことが自分さえ抱えられず手ましたそれを守っている。くすんだ声はカラカラにどう焼いて埋め尽くす。何を言うべきかわからなくて感じてたものが遠く放たれていた。同じようで違うなんだか違う。いつまで行こうかどこまで行けるのか定かじゃないなら何を思うの。僕らが離れるなら僕らが迷うならその度に何回も繋がれるようにここにいてくれるなら離さずいられたらまだ誰も知らない感覚で救われてく。